こんばんは、 DJ 森沢です。こんばんは、トッチーことトーチカユミコです。ラリードライバーでもあるトヨタ自動車の豊田章男社長がハンドルをマイクに持ち替えてお送りするラジオ番組 DJ 森沢ハンドルザマイク。車のある暮らしをもっと楽しくする30分お送りします。今日のテーマは特集、富士スーパーテック24時間、モータースポーツが文化になるとき。DJ 森蔵、Handle the mic. This program is brought to you by トヨタ。静岡県の富士スピードウェイで開催されたピレリースーパー耐久シリーズ2019第3戦、富士スーパーテック24時間レース。さあ、クライマックスが近づいてまいりました。改めまして、トッチーことトッチカユミコです。ハンドルザマイクでは先々週、先週、そして今週と3週にわたって、競技としての醍醐味はもちろん、24時間レースというモータースポーツ文化に注目しています。ちなみに森蔵さんはこのスタジオにはいないのですが、レースに参加しているので、後ほどレポートの中でちょこちょこ登場します。6月1日土曜日の午後3時にスタートして、2日日曜日の午後3時にゴールする24時間のレース。先週の番組では夜のステージに入ったところまでお伝えしました。花火が打ち上げられたり、芝生席にテントを張りバーベキューをしていたり、昼間に行われるレースとは全く違う雰囲気の夜のステージ。小さいお子さんと一緒にキャンプしているファミリーもたくさんいて、普段のサーキットとは客層も随分違うんじゃないかなと思います。音楽に例えると、コンサートホールでのライブと野外フェスではお客さんの雰囲気随分違いますもんね。それと似ているのかもしれません。朝を迎えたサーキットでお客さんにマイクを向けてみました。夜はよく眠れましたか？最高の子守歌です。もう目が覚めたらモーニングができてました。ここにシェフがいます。おはようございます。朝ごはんはホットケーキとパスタ、カルボナーラと、ミートで2種類です。気合入ってます。終わった大阪帰ります。そうですね、子供たちをとっとと寝かしつけ、あとは楽しく大人の時間を。美味しいお酒と楽しく過ごしました。今朝の朝ごはんは昨日のカレー食べなかった残りと、ホットサンドメーカーのシングルタイプで、でなんかカレーも温めちゃえばいいかなとか思って、フライパンだと思えば。これにチーズかけたらチーズカレー、焼きカレー、グー。はい、応援ありがとうございます。そして皆さん本当に楽しそうです。サーキットのあちこちにテント村ができていて、美味しそうな煙が立ち上っています。朝からホットケーキに焼きカレーなんて声もありましたね。バックではずっと車が走っている音が聞こえているんですが、最初は迫力に圧倒されて、そのうちだんだんそれが気持ちよくなってきて、最後には子守歌になるという、こうやって虜になっていくんでしょうね。とにかく広くて、富士山も見えて、星空が綺麗で、トイレもあって、キャンプをする環境としては最高なんです、サーキット。でも普段はもちろんキャンプはできませんからね。24時間レースの時だからこそという、実は貴重なチャンスなんです。来年はぜひやりたいと思っている方たくさんいるんじゃないですか。さて、それではレースの方に戻りましょう。スタートから15時間経った日曜午前6時時点の途中経過をお伝えします。森蔵さんが所属するルーキーレーシングは、カーナンバー104番のトヨタ86、 1501cc から 2000cc の車で競い合う ST4 クラスに参戦しています。午前6時現在、 ST4 クラスのトップは439周のトムススピリット86、ルーキーレーシングは
421周で10台中5位を走っています。ドライバーはアマチュア3人プロ3人というメンバーなのですが、ここまで森蔵さんは走っていません。難しい夜のステージはプロに任せていました。森蔵さんの出番はいつ頃なんですか？おはようございます。今ね、朝の7時ぐらいですね。まだまだ何があるか分かりません。この夜のねパートは全員プロで固めてますから、あの車のいたわり方もペース配分もうまいですから。で、後のまあ、大輔とね小倉さんもその準プロみたいなもんですから、ですからそういう意味では彼らもそれに 2,3 秒落ちたところのペースでね、非常に安定的に走れると思いますね。問題は森蔵ですよ。森蔵、ね、6人のうち1人がね、1人ど素人が入ってますからね。ここですよ、ここ、これがね8時ぐらいに初のこの104号に決勝にあの車で出る森蔵が控えてるわけですよ。これがどうなるかですね。なんてこと言ってましたね、森蔵さんと言いつつ勢いよく飛び出していった森蔵さんです。果たしてその走りは。 DJ 森蔵ハンドオフザマイク。森蔵さんが16周の走行を終えてピットに戻ってきました。1周2分ちょっと、時間にして30数分の走行でした。前を走っていた車がトラブルで長い時間ストップしていたので、森蔵さんが走っている間にルーキーレーシングは4位に浮上しました。片岡監督に伺いました。森蔵さんの走りどうでしたか？そしてゴールまであと6時間、その作戦は？非常にですね、まあ、びっくりしたというか、まあ、練習走行も走られてたんですが、まあ、予選も通してですが、そのやはり本番に向けて決してまあこう無理をされないというか、車をこう温存、まあ、されていて、本番でどこまでタイムをこう伸ばしてくるのかなと思っていたら、確実にこうステップバイステップでタイムを上げて、でまあ、正直6秒台5秒台入れば結構まあすごいというか、この練習量で言えばいいのかなと思ってたんですけど、まあ、5秒切って4秒台に入ったのでちょっと驚いたなというところで、もともとここに限らずこれまでもドライブされていて、まあ、やはりはそのマスタードライバーということで、まあ、スキル自体はあるんですが、やはりそのこのレーシングカーというものにどうしても乗る時間が短いので、またこの混戦の中ですよね。そういう意味ではかなりご本人も言ってますけど、譲るのが上手だと安全にこうリスクを犯さず走れるというところで、まあ、そういう意味ではかなりその人に譲ってしまう時間が多いので、なかなかこう自分のドライビングに集中できないんですけれど、まあ、本当に今日のこの1回目のスティントで4秒台が出たのは非常にびっくりしました。今のところ正直ですね、3位とのラップ差が10ラップ以上あるので、普通に言うとなかなか難しいんですが、ただ何があるかわからないのが耐久レースなので、やはり最後まで諦めずにプッシュし続けることが、まあ、我々にできることなので頑張りたいと思います。そうなんです、最初は1周2分8秒ほどで走っていた森蔵さん、ちょっとずつタイムを上げていって2分4秒台まで伸ばしました。車と会話をしながらじわじわっとタイムを上げてきた感じです。それでは順位を確認しましょう。レーススタートから15時間、日曜日の午前9時の時点の途中経過です。排気量 1501cc から 2000cc の車で競う ST4 クラス、森蔵さんたちルーキーレーシングは第4位、前を走る3位との差は13周、トップとは16周の差です。我々にできることはプッシュし続けることと片岡監督も言っていました。車をいたわりながら目指すは6時間後のゴールです。 77.8 ジープレゼン
DJ 森蔵ハンドルザマイク、今夜は特集富士スーパーテック24時間クライマックス編をお送りしています。レースが行われている富士スピードウェイは1周4563メートル、コーナーの数が16箇所あって観戦するポイントがたくさんあります。速い車だと時速300キロ近く出るホームストレート前のグランドスタンドで観戦したり、ドライバーの技が見られるテクニカルなコーナーの前の芝生席で観戦したり、結構自由に動き回ることができるんです。24時間ありますからね、いろんな場所に移動してみるのも楽しいと思います。ではちょっと音でその違いを想像してみてください。例えばグランドスタンドではこんな感じ。310号車 GR ガレージ GR85 太郎選手と LINE してたんですけど、はい、グイグイ行きますから、あ、やつさん見ててくださいって言って、そうですか、その言葉通り言ってたので、はい、まだね、東京選手もそう簡単にトップを譲り渡すわけにはいかないですよね。アクセル全開でホームストレートを駆け抜けていく迫力がすごいんです。場内アナウンスもよく聞こえます。音だけ聞いていても臨場感ありますよね。続いてもう一箇所、第一コーナーのスタンド席。トップスピードから一気に減速して第一コーナーを回って、そこから加速していきます。パンパンパンって音、分かりましたか？これはシフトダウンしている音なんです。富士スピードウェイの追い抜きポイントでもあるので、緊張感の高い観戦ポイントでもあります。好きな観戦ポイントを探す、これも楽しみの一つだと思います。 DJ 森蔵ハンドザマイク。大変です。ゴールまで残り3時間というあたりで104号車が急にピットに入ってきました。予定のピットインではなく突然のピットインにクルーが慌ただしく動きます。一体何があったのか、ドライバーの小倉康弘さんに伺いました。4速が飛んでしまいまして、でちょうど3周コーナー立ち上がり3速で上がってくるんですけども、3から4に入れた時にその4速が飛んでしまったので、それでもすぐに一周というか、その後回らずにですね、そのままピットインさせてもらって、ちょっとピット騒がしちゃったんですけども、大事を取ってすぐに入れました。その後はもう、ミッションアッセンブリー交換で全部交換いたしまして、それで今はもう完全な直した状態で今走行しております。で40分ぐらいで作業されたんで良かったと思います。はい、4速ギアが入らなくなってしまって緊急ピットイン。ピットの中は少し混乱したものの、すぐさま状況を把握して作業に入るピットクルー。86をジャッキアップして大手術です。この間に順位は5位に落ちてしまいましたが、40分ほどのピット作業でレースに復活。すると今度は3位を走っていた車にトラブル。レースも20時間を超えると続々とトラブルが発生します。果たしてルーキーレーシングは完走できるのか。いよいよクライマックス。残り15分切りました。よろしくお願いします。はい、了解です。最終パナソニックコーナーをゆっくりと立ち上がってきます。ストレートに出てきました。待ち受けるチームのスタッフ、そして今チェッカーフラグが用意されます。さあ今チェッカー振られました。24時間レース2年連続制覇、見事な戦いぶりでした。 GT ネット GT3 GTR、浜野輝彦、星野和樹、そして藤波清と南根和樹、以上4人で最後まで走り切りました。
素晴らしい戦いでした。今104号車ルーキーレーシングのマシンモーゴール、さらに S4 クラストップはこの86号車。6月2日日曜日午後3時、富士スピードウェイ場内アナウンスが104号車ルーキーレーシングのゴールを伝えてくれました。この時ハンドルを握っていたのが森蔵さんです。最後の30分、森蔵さんが走ってゴールを迎えました。感動のゴールの瞬間、ピットにいる片岡監督と森蔵さんの無線でのやり取りの様子はこんな感じ。無事ゴールできました。ありがとうございます。来ました。あれ、結構あっさりしてましたね。まあそれだけ最後の方は順調だったということでしょうか。それでは結果をお伝えしましょう。ピレリスーパー耐久シリーズ2019第3戦富士スーパーテック24時間レース、総合優勝は GT ネット GT3 GTR、 周回数は801周。最も多い10台が参加して激戦区となった ST4 クラスの優勝は696周を走ったトムススピリット86、ルーキーレーシングは663周5位でフィニッシュしました。マシントラブルはあったもののクルーの皆さんの作業でピンチを乗り越えてゴール。6人のドライバーだけではなくチーム全体でつかみ取った5位完走でした。ゴール直後、ピット裏のテントにみんなが集合して乾杯。今度こそ感動の瞬間。では24時間お疲れ様でした。お疲れ様でした。なんとかですねチェッカーを受けれました。この今年のルーキー号がですね、ちゃんとバトンをつないで、ゴールができたのは非常に良かったですし、まあ、特にこのスーパー耐久は最終ラップまで走っててもチェッカーを受けれないとリタイア扱いになってしまうので、本当にチェッカーを受けるというのが大事な、レースの中で最後までチェッカーを受けれてですね、すごく今年このチームを立ち上げて活動していく中で、まあ、大きな一歩になるのかなという思いがしました。まず本当にですね、今日はありがとうございましたということで、森戸選手から。はい、24時間、レース初めて無傷での完走ということになります。しかもね、無傷になる前 のギリギリまで、車を直してもらって、だからこそここに臨めた。そして最後小倉さんのご厚意で私がチェッカーを受けさせてもらいました。本当に皆さんのおかげで、最後ね、たすきをつなぎてこういう時間を持てたと思いますので感謝申し上げて乾杯をしたいと思います。ではこのスイカで乾杯。それではルーキーレース初の無傷の完走を祝い残された戦いに、心一つに。ありがとうございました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 。乾杯。うまっ。おいしい。うまいね。すごくうまい。こういうのもいいね。最後はシャンパンではなくてスイカで乾杯。この後運転して帰る人もいるので間違ってないですね。暑い日の疲れた体にスイカで水分補給、美味しい甘い乾杯でした。 DJ 森蔵ハンドルザマイク、3週にわたってお送りしてきました特集富士スーパーテック24時間。モータースポーツを知らなくても楽しいこと、ワクワクすることがたくさんあるってこと知っていただけましたか？来年もぜひ参加してみてください。さあ24時間のレースを終えて最後に森蔵さんから一言。やっぱり24時間レースがね、サーキットでできるっていうのはやっぱり地元の方の支えと応援がなかったら絶対できないことだと思います。やっぱり夜のね、静かな時にいろんな爆音が出るわけですから、お昼間ずっとお仕事をされて疲れを癒すね、夜にああいう音はね、だからそんなものがね、なんかそのうるさいものだなじゃなくて文化のようなものとして根付いていくと、多分その24時間レースが一つのそのお祭りのようなね雰囲気になっていくと定着すると思います。でそういう意味ではこの富士の小山町のね方々っていうのはね、本当に今応援していただいてますし、以前24時間レースがあった時
そしてなかった時、それ両方知っておられるわけですから、なんとか今はねこういうのを続けようという人たちがリードしている時間だと思います。だからこういう続けたいと思ってる人がリードしてる時に、あのこういうものはやめてほしいと言ってる人たちの気持ちにもね寄り添いながら、あの一緒にねあの文化を作り上げていくっていう活動をしていくことが大切なんじゃないのかなと思いますね。支えてくれる、理解してくれる人たちがいるからレースができて、あの楽しいキャンプやバーベキューもできる。地元の皆さん、裏方の皆さん、本当にお疲れ様でした。素敵な時間をありがとうございます。ところで森蔵さんはレースが終わって今何をしているのかというと、6月22日土曜日の夜、今この瞬間ドイツにいます。ニュルブルクリンク24時間レースに行っています。応援だけかと思ったら出るんですって、 GR スープラで24時間レース。現地時間6月22日土曜日午後3時30分、日本時間午後10時30分スタート。トヨタガズーレーシングの公式サイトで YouTube ライブがあります。皆さんも応援ぜひお願いします。それでは今週はここまで。来週も土曜日の午後7時にお会いしましょう。ここまでのお相手はトッチーことトッチカユミコでした。